様、ばあば様、ばあば様ったら。おお、おたま、かわいいかわいいばばの子や。一体どうしたのじゃ。ねえばば様、どうして私の尻尾は2本なの。ばば様は立派な尻尾が9本もあるのに。私、ばば様みたいになりたい。それはすぐには無理じゃの。どうして。尻尾の数は妖子としての格の表れじゃ。九尾の主たりうるにはお主はあまりに若すぎる。じゃあどうすればいいの。どうすればばば様みたいになれるの。人々の願いを叶え徳を積むのじゃ。願い？そうじゃ。おたま、ババの名を冠したお主には生まれつき特別な力が備わっておる。それは人々の願い事を現実に変えるというとても強力な神通力じゃ。その力を使い人々を幸せに導けば、それはお主の徳となる。徳が極まれば尾の数も自然と増えていくじゃろう。そして尾の数が塔に達したとき、妖子から千個へと昇華するのじゃ。千個？神にも等しき尊き存在。わらわたち妖子の究極の目標じゃ。パパ様は千個じゃないの？そうじゃ。このババですら千個ではない。いかな大妖怪とはいえ、神に転生するのはそうたやすいことではないからの。じゃがおたま、ババの名を継ぐお主にはぜひともその千個を目指してほしい。わらわは心よりそう願うておる。うん、わかった。いつかきっと千個になってババ様に報告するね。だが、ただ人の願いを叶えるだけではダメじゃぞ。徳を積むには二つ条件があるのじゃ。二つ？うん。一つは、そのものが本当に心の底から望んでいる願いであること。人間とは不思議な生き物での、たとえ自分自身のことであっても、その真なる願いを正確に把握できていないことが往々にしてあるのじゃ。ゆえに声に出した願い事がそのままそのものの真なる願いとは限らぬ。もう一つは、他の誰をも傷つけぬ願いであること。これもなかなか難しい。どういうこと？そうじゃな。例えば、とある男の恋愛を成就させてやったとする。しかし、もしその男にもともと思いを寄せていた別の女がいたとしたら、男にとっては恋愛成就でも、女にとっては失恋に他ならぬじゃろ。このように、誰かの願いを叶えた結果、裏で別の誰かが泣くということも意外に多いのじゃ。じゃが、それでは徳は帳消しになってしまう。他者を犠牲にしない、真に尊き願いのみを叶えるよう、よく見極めるのじゃ。よいな。よくわかんない。え、けど頑張る。やれやれ。じゃあな。久しぶりに見たの、この夢。人々の願いを叶え、立派な千個へと昇華する。もはや顔も覚えていない、偉大なババ様との約束。わらわに、果たせる日は来るじゃろうか。いな、
果たさねばならん。そのためにこの男についてきたのじゃから。ああ、おはよう小野寺。この時間で会うのは珍しいな。うん、ちょっと家の手伝いしてたら遅くなっちゃって。そっか、えらいな、朝から手伝いなんて。ううん、全然そんなことないよ。あのさ、このまま一緒に教室まで行ってもいいよな。いや、違う、そうだね、教室まで一緒に行こう。どうした小野寺。宮本もどうしたんだ。スマホ見て固まってるみたいだが、これは宝くじ。私100万円当たったかも。なに、やっほー、そいつはすごい。100万円あればあんなことやこんなことも。悪いが、そのくじ我が輩がいただいた。なあコラシュ、宮本に宝くじ返せ。さすがにそれはダメだって。消すが油断も隙もない。じゃあ冗談だってば。あれ、ルリちゃんの宝くじ画面の番号と一致してないよ。え、本当に。つうか宮本のメガネちょっと曇ってねえか。あ、本当だわ。曇ってたせいで見間違えたのかしら。俺ハンカチ持ってるけど、曇り拭くのに使うか。いいえ結構よ、専用のメガネ拭き持ってるから。そっか。あら、ほんと7と1を見間違えたよね。なんだ、ぬか喜びになっちまって残念だったな。そうね、せっかく貯金しようと思ったのに残念だわ。あの、俺殴られ損じゃね。自業自得だろうが。ちとげ、そっちの作業終わったか。そろそろみんなを家の中に入れてやろうぜ。家？ああ、檻のこと。檻とか言ってやるな、家だから家。ぎゃっ。あ、ごめん、タークンが逃げた。なんだって。やべえ、あんな大蛇が逃げ出したら校内がパニックになっちまう。あなたたち、どうかしたの。ああ、宮本、ターくんが逃げ出したんだよ。ターくん、ヘビよヘビ。ごめんルリちゃん、そっちに行っちゃった。ルリちゃん、危ないから逃げて。くそ、どうする。宮本、危ない。はい。え？これでいいんでしょ。どうぞ。宮本、た
悪を素手で掴み取った。ありがとうルリちゃん、すごい、結構すばしっこい子なのに捕まえてくれて助かったよ。宮本、ヘビ平気なんだな。別に、トドの生き物でしょ。じゃあ私はこれで。さすがだ。おっと、もうこんな時間か。明日も朝早いし、今日はこの辺にして寝るかな。おやすみなさいっと。うるさいの、おちおち眠ってられぬわい。坊ちゃん、朝ですよ。早く起きないと遅刻しますぜ。今起きるわ。もう8時回ってますぜ。さあ急いで支度してください。はあ、わかった、今行く。おかしいな、いつ目覚まし時計止めたっけ。